口の案内がございますのでご覧ください。中間地点頃乗組員のお客様のもとへ参ります。お急ぎのご用件等ございましたら操縦席下階段横の呼び出しボタンにてお知らせください。Ladies and gentlemen,